ティアモの一人遊び。本編の方でもね収録したカオルニット。カオルニット。はい。こちらの、はい、ちょっとまだ詳しくねもうちょっと話を聞きたいなという方のために、ティアモ先生の方からね、はい、このマニットに関するあれやこれやをお話しいただこうかなと。まあ掘り下げようというコーナーですよね。そうです。僕が紹介する新作とかだともう本当最後ぐらいじゃないですか、これお店に入るときに。ああそうか、うん、やっぱ半袖のニットだから変な話、7月8月もう9月ぐらいまで全然着れるじゃないですか、ね、ジャケット着ればもうちょっと深くなっても着れそうですしね、うんうん、でコットンニットなんでもう僕は本当長く着れるように作らせてもらいましたというところは、もうさっきもご説明してるんですけれども、はい、まあ、今回二方に絞ってまして、はいはい、まあ、このハーフクルーネックというこのタイプね、この3色ね、そうですね、まあ、ただのクルーネックじゃないよと、はい、そうです、まあ、あのジャケットのね、うん、襟裏汚れも気にならないと、はい、気にならないような設計にしているんですけれども、うん、一見見た感じだとヒロさんも言ってましたけどそんな風に見えないよって、うん、そうですよね、はい、そこがね、うん、結構本当にこう技術力の高さといいますか、ニット自体をこう作ってるメーカーさんの中での、うん、まあ、手の良さっていうんですかね、が非常に出てるなと、ね、まあ、ベーシックにカラーは白、ちょっと大人っぽいこのオリーブグリーン、この色いいですよね、この色良くないですか、めちゃくちゃめちゃくちゃいいと思います。これ本当1枚でもハマりますし、うんうんうん、ジャケットのインナーとかに持ってくるときになんか白とかちょっとこう明るめのジャケット着る時のちょっと差し色でちょっとこうすごくね上品に見えるオリーブでございます、はい、でまあちょっと色物はこの2色なんですけど、はい、まあ、ベーシックカラーとして、まあ、白、はいはい、そしてネイビーとブラック、まあ、鉄板ですよね、まあ、鉄板のソースね、色はやってますので、うん、まあ、全5色展開になるんですけれども、はい、まずは定番色のこの辺の3色をまず1個ちょっとお試しいただいて、いいなと思ったら2色目でカラーのものいくのかとかにしてもらえればいいと思うんですけど、うん、あの、まあ、あんま大きい声で言えないんですが、はい、結構有名メーカーさんのニットをですね実は作ってるんですよ。へえ。いやだから本当に綺麗な縫製だったりとか手仕事だったりとか、うんうん、何よりやっぱ形がいいかなと思います。ドレスの好きの人たちがすんなりこうハマるカッティングになってたりとか、うんうんうん、こう裾のねこう処理だったりとか、あとこう、まあ、ちゃんとリブのこの幅の計算だったりとか、うんうん、あとはこうジャケットの下に着た時にこう中でごわつかないようなサイジングにもなってるので、はいはい、なるほどね、はい、ちなみに今ティアムさん着てるのはサイズで言うと何ですか？これは一番小さいやつですね、44かな、44、はい、44から8まで、48まであります、ね、8まで、はい、で普通のニットのものにかものよりも、うん、ちょっとだけサイズのこのスペックを、うん、あの上げてますんで、あ、そうなんですね、普段50着る人とかでも多分48でいけるぐらいにしてます、うん、だから44から46にかけて、46から48にかけての、うん、このサイズの幅をうん、結構はあの多めに取ってる感じですね。なるほどなるほど。通常44から46に2センチピッチのところ例えば3センチピッチとか、うんうんうん、3.5センチピッチにしてたりとかっていう感じなので、まあ、お好みサイズを選びやすいっていうことでしょうかね。そう、幅を持って選んでいただけるかなと思います、うん、おとかおお結構いいやつですね。あとを作ってるニットメーカーさんです、うん、これ全部バキュンが入ってますけどオレンジのとこですね作ってます。なるほど、はい、それは間違いないです。でお値段なんと15,000円。うひょー、いやクルネック15,000円。これはでも結構衝撃っすね。衝撃的、メイドインイタリア、うん、イタリアでね、しかもね、おいにまでついて、はい、そのお値段と、はい、広瀬のおいにがついてきますんで、うん、広瀬がかいいって言ったあの香りを、そうですね、嗅ぎたいよっていう、なんか広瀬さんが一番印象に残るって言ってた、ね、うん、香りですし、まあ、それはふわっとニットにまず練り込ませてるのと、うん、サシェっていう、うんうんうん、もうだからいらない人はもう最初から取って、まあ好みですよね、使ってもらえれば、うん、あの普通のニットとして使えます、うんうんうん、ただその香りをちょっとまとって使いたいよっていう人は
洗った後にもこれサシをねぜひつけてぶら下げて、ね、また匂いをちょっとこう少しつける、ニットにねつけるにはちょっとっていう人は、まあ、ハンカチとかね、うん、ちょっとした小物と一緒に入れといてもいいかもしれない、ね、いいと思います、ハンカチ変な話すごくいいアイデアだと思いますよ、うんうん、出すときにファッと香る、ね、そうそうそう、うん、あと意外と僕このサイズだからね このまま変な話ちょっとティッシュかなんかに1枚くるんで名刺入れとかにスッと入れちゃうとか、名刺入れ香るのはいいねな、あれはいいですよ、印象絶対残りますから、ね、そうですよね、うん、後から見返した時にもういい、うん、イライラ入ってんだから名刺見ただけで好きになっちゃう、ね、名刺見ただけでもう多分すぐで分かってくる営業の方がおすすめです、うん、この本当に本当、はい、ミルコ&これこのニットを着たらなんかこうやってさっさまのね冬船に使って ね上半身裸で金のネックレスが一回着てみたんですこれ本当に、あ、どんどん、これ実あの実話です、実話で、はい、はい、どうでしょう、はい、あのホームにでこれ着て、ま、立ってたんですよ、はい、したら全員女子でしょたまたまじゃないのそれみんなついていこうとしちゃったのかな、全員女子で俺山手線乗るじゃないですか、はいはい、その女の子たちが山手線にパッて乗って、あ、間違えたって言って、本当は違う電車だったらしいんですけど、もう俺の後ろに並びたくてもう、すっごい18人ぐらいいました反対の方から落っこっちゃいそうなぐらいの勢いでね、言いました、でもそれは全部これを着てたおかげです、なるほどね、で本当に着すぎないようにしてください本当に夏は本当にこれだけにならないようにね本当にまずいと思う本当に時間がそろそろあれなんで、なんでいいですか、もうそろそろじゃあ、いや、その話本編でできないことをここでやろうって言ってそこも制限されるのないのか俺に自由は余談が過ぎるんだな、余談がでどうしよう、もう一方の方、あ、これ色ですか、色はちなみにすみません、はい、白と、はい、もうベーシックに僕が着てる今黒、はい、そして、ブラウンですね、ちょっとコーヒーっぽいような色味というか、うん、コーヒーブラウンみたいな色味と、うん、あとはねちょっとこうニュアンスカラーで、うん、それはね、ちょっとなんていうんですかね、アイスグレー、はいはいはい、グレージュみたいなちょっとこう何とも言えない白ではない明るめの色をちょっとやりたくて、いろんなニュアンスですけどね、まあ、それにこれは白パンとか合わせの広さ好きじゃないですか、そうですね、うん、アイスブルーアイスグレーみたいな表現もできるし、うんうんうん、ちょっとこうシルバーまではいかないんですけどみたいなちょっとニュアンスカラー、 いいですね、うん、だこういうちょっと爽やかに白とかこういうのでいくもよし、うん、まあ、僕みたいにちょっとこうもうドエリアエロい黒ドエリアエロい黒はねドエリアエロいので行っていただくもよし、なるほどね、はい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 、ちなみに、後ろにすごいいっぱい並んでた時はこれ黒でした、やっぱりね、うん、次これ次これじゃあ次はもっと並んじゃうかな、うん、あとエレベーターとかね、はい、周りなんか全員女子みたいな時もありました、あ、本当ですか、ニットの大体これ着てる時なんですよ、それがコンビニとかもそうだしコンビニとかもこうやってこちらどうぞって言われる人大体女の店員さんそれはたまたまじゃないんですね、やっぱニットのせいなんですね、いや多分これだと思います、これがもうガンガンイランイランしてるから、もうイランイランしてるからもうそのじゃんです、ね、あ次だってなってもう早くそのレジ終わらせて呼びたいから俺をまあじゃあ香りも含めてねちょっと試してみたいよっていう方はそうですね、お店の方で、はい、お試しいただければと思います、はい、もういろいろ言いましたけど、はい、あの単純にめちゃくちゃいいニットだと思ってますあの形、そうですね、はい、形含めクオリティ含め、はい、そしてプライス含め、ね、まあ、切り口含めですかね、大人に着てほしいニットを作りましたっていうだけの話なので大変いいお話だったと思いますえ、マジ使ってない、あの電車の下りとか電車の下り編集の担当の方に伝えておきますので、うん、はい、ありがとうございました、ありがとうございました。